スプマイナイトのノンボルマンです。お鍋です。7番です。はい。今回はストラクチャーブロックの使い方をチュートリアル形式で紹介していきたいと思います。それでは、ストラクチャーブロックの説明をいたします。ストラクチャーブロックとは、指定した範囲内のオブジェクト、家などの建築物をコピー&ペーストできるようなブロックです。ストラクチャーブロック、基本的な使い方紹介。はい。まずはじめに、コピーしたい構造体のデータを保存しまして、そして、設置したい場所にストラクチャーブロックの方を置きます。このように。そうしましたら、こちらの方でモードをロードの方に変更しまして、名前を入力します。ヘッド。こんな感じで。そうしますと、このように一瞬でデータの方がコピーされます。これが基本的なストラクチャーブロックの公開になります。それでは次にチュートリアル形式で一緒にストラクチャーブロックの使い方をやっていきましょう。それでは今回建築で使うブロックを紹介していきたいと思います。はい、こちらの方を準備しておくといいかと思います。それでは早速作っていきたいと思います。まず磨かれた暗算岩を持ちまして、ここにこのように5ブロック、さらに脇に1、2、3、4ブロック、4ブロック、そして3ブロック、このようにぐるりと5ブロックずつ置きます。そうしましたら、こちらにですね、このように赤のガラスですね、そして反対側は青のガラスをこのように敷きまして、その一段上をこのように磨かれた暗算岩をこのように置いていきます。そしてこの空いたところにドアを置きまして、あとは屋根を作っていきたいと思います。屋根はですね、このように伸ばしまして、手前と奥に1ブロックずつ出るように、これをですね積み重ねていきます。これが2段目、3段目、4段目までこのようにまず積み上げてください。そうしましたら、この周りをですね、このように囲みまして、反対側も同じように、はい、このように囲みます。そして屋根に傾斜をつけていきたいと思います。はい、このような感じで反対側も同様に。ここは不要でした。はい、これで屋根の方ができまして、あとはですね、左右分かりやすいように煙突をつけていきます。はい、こんな感じで今回コピーする構造物はこちらを使用していきたいと思います。はい、次にストラクチャーブロックを使うにあたっていくつかの設定と確認がありますので、こちらの方一緒にやっていきたいと思います。まずですね、こちらの設定の方を選びます。そうしますと、このゲームというところから右の方に入っていきまして、下の方に降りていきますと、
このチートという場所がありますので、こちらの方のチートの実行をオンにしてください。右側の方に設定します。これでチートの方が使えるようになりましたので、これで OK です。次にコントローラーのところを降りていきますと、チャットボタンというのがありますので、こちらの方で、コマンド入力が必要になりますので、こちらのボタンの確認ですね、こちらをお願いします。今回ノンボルマンの方は十字キーの右になっております。はい、次にストラクチャーブロックを入手する方法を一緒にやっていきたいと思います。ですので一度このように捨てます。はい。ここで必要になってくるのはコマンドになります。こちらノンボルマンは十字キーの右を押しますと、このようなチャット画面が出てきます。そうしましたらこちらの方にコマンドを入力していきます。まずはじめにコマンドはこのスラッシュから始まります。スラッシュギブと、まずストラクチャーブロックを手に入れるコマンドを入力します。入力するコマンドの方はこちらになります。はい。こちらを入力しましたら、OK ボタンを押しますと、このような画面になると思いますので、そうしましたら、右矢印をクリックすると、このようにストラクチャーブロックが手に入ったことがわかるかと思います。次にですね、中にアイアンゴーレムの方を話していきたいと思います。こちらの方は後ほどちょっと必要になってきますので、中に入れておくといいかなと思います。はい、次にストラクチャーブロックを実際に使っていきたいなと思います。今回ですね、こちらの方を保存しますので、この建造物の座標の一番小さいところに、このようにストラクチャーブロックを設定しますと、範囲の設定の方がしやすくなります。このようにまず一旦置きましょう。次にストラクチャーブロックの方を選択していきたいと思います。クリック。そうしますと、このモードですね。モードというところをクリックしますと、保存、ロード、コーナーと、この3つのモードがあります。まず一番初めは、この保存を選択します。次に、今回使う建造体の名前を決めます。先ほどはひらがなの家でしたので、今回は漢字の家にしたいなと思います。はい。次にですね、範囲を設定していきます。ここではサイズとなっておりますが、X、この赤い線のところですね。こちらをどこまで伸ばすのかということですので、今回は7ブロックですので、7とこのように範囲を設定します。次に青色 Z、こちらの方も同じく7でしたので、このように設定しますと、このように範囲で設定できます。次に高さ、こちら Y の方は、9くらいですかね。9ですとジャストになっておりましたので、これで範囲に入ったことが確認できます。そうしましたら、こちらですね、このエンティティ含める、これを押してある状態、含める状態ですと、中のアイアンゴーレムがこのように動いているのがわかると思います。これをオフにすると、これはコピーしないという、こういった設定ですね。あとはブロックを今オンになっておりますので、これをオフに設定しますと、このようにブロックはコピーしないと。このデータはいらないという、そういった基本的な設定になります。ですが、基本的にはですね、そのままコピーするかと思いますので、オンの状態にしたいと思います。あとは境界線ですね。こちらの方もオフにすると境界線がわからなくなりますが、このように通常のワールドでも境界線がなくなります。基本的にはですね、オンにしていた方がわかりやすいかと思いますので、オンで保存します。はい。
これでデータの方が保存できましたので、今度は設置したい場所にストラクチャーブロックの方を置いていきたいと思います。こちらですね。並べてこのように設置したい場所にストラクチャーブロックをまず置きます。そうしましたら次にモードの方をロードに変更します。ロードの方に変更しましたら、まず名前ですね。何の建造体を再現するのかということなので、家と漢字の家の方を再現したいなと。次にですね、こちらの方ですね、エンティティを含めるのか含めないのか、先ほど説明したように、あとはブロックを削除するのか、このようになっております。今回はオンの方にします。次に完全性ですね。こちらの方はその再現度を選択します。このような感じになりますね。その再現度によって変更されます。次にシード値ですけども、こちらはこの完全性の精度ですね。こちらは毎回同じにするのか、違うパターンにするのかというのを設定するときに使います。で、一番使うのがですね、この回転ですね。この回転。こちらの方を主に使っていきまして、その次は今度は反転ですね。こちらの方も非常に使っていきます。あとはですね、この状態でロードの方していきたいと思います。そうしますと、このように一瞬で構造体の方がコピーされます。非常に簡単ですね。はい。まずこれが基本的なストラクチャーブロックの使い方になります。次にストラクチャーブロックのもうちょっと発展した使い方を紹介していきたいと思います。今度はですね、場所の方をちょっと移動しまして、少し離れた位置にもう一度今保存したものをロードしたいと思います。まずモードをロードに設定しまして、構造体の名前を入力します。はい。そしてあとロード。こんな感じで簡単にですね、ロードができます。次にですね、回転というのを紹介したいと思います。回転ですね。まずだいたいこの辺りにストラクチャーブロックを置いてください。こんな感じで。はい。今度はこちらですね。まず名前を入れまして、あとは、そうですね。モードの方はロードに設定します。そしてですね、あとはここずっと下がっていきますと、この回転というところありますので、こちらをクリックしてください。クリックしますと、ここがこのように動くようになりますので、ここでまず90を設定してください。そしてロードしますと、このように、わかりますか？90度回転したものがコピーできるんです。こちらはですね、まだちょっとわからないかもしれませんが、ドアの位置が外向きに移動しておりますので、90度回転した形になります。じゃあ次もう一ついきます。次は180を再現します。で、ロードを選択しまして、名前を入力します。次に回転の180を選んで、ロード。そうしますと、元の家が手前に扉があったんですけども、反対側の奥の方に移動したことがわかるかと思います。ぐるりと時計回りに回っております。ですので今度わかりますよね。こちら設定して、次は270をやっていきたいと思います。ロードの家、漢字を入れまして、そして回転の270を選んでロードしますと、扉が外向きに回ってきておりますので、
このように扉の位置が変わって、全体的にですけどね、扉の位置だけ変わっているわけではありませんが、ぐるりと回転していることがわかるかなと思います。これが結構よく使う回転になります。はい。そして次は反転を紹介したいと思います。まず、こちらにストラクチャーの位置を並べまして、このように置きます。で、ボードの方はロードを選択しまして、まずここまでは一緒ですね。家と家の漢字を選びます。そして下の方に下がっていきますと、今度回転を過ぎて反転というところがあります。これはどこを軸に反転させるのか、X なのか Z なのか、この赤なのか青なのかというところですね。こちらの方でやっていきます。まず最初はこの赤の X ですね。X の方で反転をロードしてみたいと思います。はい、ロードしますと分かりますかね。煙突の位置、ガラスの色、反対側になってますね。これが赤の位置を元に反転させてる、左右が入れ替わった感じになってますね。ですがこの扉ですね、なぜかこの反転するとこの扉の位置がちょっと前後これも反転しちゃうんですかね。反転してしまいますので、このように付け替えるといいのかなと思います。次にですね、今度は Z を反転させたいなと思います。はい。これ反転させるとどうなりますかね。まずモードをロードに設定しまして、名前を家と。次に反転をこの Z、ここにチェックを入れましてロードします。そうしますとこのようにちょっと分かりづらいかもしれませんが、この扉はちょっとよろしくありませんが、このように鏡に映したように反転されていることがわかるかなと思います。その時ですね、ストラクチャーブロックの位置とかも移動するんですけども、そこはちょっと慣れれば気にならないかなと思います。これ何個も試してみまして、自分が思っている通りにある程度設定できるようになれば、建築できるようになれば、もう自由自在に使えるかなと思います。これが基本的なストラクチャーブロックの使い方でよく使われるのかなと思います。はい、次にこの反転を使った中で、簡単な応用編を一緒にやっていきたいなと思います。まずストラクチャーブロックを保存に設定します。こちらですね。保存に設定しまして、次に名前を決めます。今回はですね、家2分の1にしたいなと思います。はい。そしてですね、このサイズをちょっと変更します。この赤のところは、特に変えない。高さも変えない。そしてこの幅ですね。こちらを中心まで、この建造物の中心までこのように範囲を設定して保存したいと思います。これはよく建築で使うんですけども、作るものを半分だけ作って残りの半分を対照的に作る場合なんかはよく使うのではないかなと思いますので、まず半分保存しました。そうしましたら、適当な場所にこのようにストラクチャーブロックを置きまして、今度はロード、名前を設定します。家、先ほどあったのでもうこれ選択しますね。家2分の1、そしてロードしますと、このように半分だけの家ができました。そうしましたら、今度はまた中心にですね、ストラクチャーブロックを置きまして、
こちらの方も同じように名前を選択しまして、そしてロードしていきます。これでロードしちゃいますと、このようにへんてこりんな家になってしまいますので、これではなくてですね、ここで反転を使ってきます。こちら X の赤い軸を軸に対して反転させたいなということですので、 X にチェックを入れまして、ここでロードしますと、このように反対側がですね、もしこれ左右対称であればもうこれで出来上がりなんですけども、左右非対称の建造物でしたので、そういった場合はですね、違う場所をこのように作り直せば、一から作るよりは圧倒的に時間も短縮できますし、簡単に作ることができるかなと思います。こんな感じでね。はい。あとはですね、このストラクチャーブロックを壊してしまえば、線も消えますので、あっという間に一から作るより早く作ることができます。この方法はいつも軍艦作りの方で使っております。次にコーナーモードの方を紹介していきたいと思います。ノンボルマンはあまりコーナーモードは使わないんですけども、今回こちらの方も簡単に紹介したいと思います。まずストラクチャーブロックをこのように置きまして、だいたいこの四角い枠を仮に範囲指定すると設定したいと思います。はい。そしてこのようにコーナー手前と奥までの間を範囲指定したいときに使うモードになります。こちらコーナーで、名前を付けるんですね。このブロックの方に。コーナーなので K にしてみたいなと思います。で、こちらの方も K にします。角の K っていう意味ですね。はい。そうしましたら、こちらの方を今度名前を付けましたので、モードを切り替えまして、この保存のところで名前を K に設定します。そしてここで検出しますと何も出てこないんですけど、これなぜか境界線の方がオフになっておりますので、これをオンにしますと、表示にしますと、このようにここが範囲指定されます。ここでですね、ちょっと今までのストラクチャーブロックの範囲とちょっと違いまして、手前のこの角の上ですね、ここからこの下のこの位置までというこの設定がされますので、ちょっとその辺がいつもの感覚と違うかなっていうところですね。置いたブロックは含まれないっていう感じになります。はい。それではこの構造体家を範囲指定していきたいと思います。ですとこの位置になりますね。これを保存したい場所ですと、この地下に設定しないといけません。こんな感じですね。あとはこの反対側を設定する場合ですけど、空中に置けないので、この辺かな、この辺かな、ちょっとダミーのブロックを置いて、ちょっと違いましたね、すいません。こちらの方をこのように積み上げていって、もう一段上かな、この上にストラクチャーブロックを置く必要が出てきます。こんな感じですね。そうしましたら、今度はこちらに名前を付けてきます。名前を付けるときはコーナーモードで K の今度は2、角2にしていきたいと思います。こちらもK のここあるんで、これで選択します。これで、名前がつきましたので、今度はこちらですね、手前のブロックのところに行きまして、こちらの方から検出したいなと思います。
もしかすると上からでも大丈夫なのかもしれませんが、今回は手前で検出します。そうしますとこのように、家だなと、これだなと確認できます。で、境界線を入れますとこんな感じですね。で、これで囲めたなということが、境界線あった方が分かりやすいと思いますので、つけて確認した方がいいかなと思います。そうしましたら、今度はこれを保存したいと思います。保存ですね。はい。保存しました。あとはですね、建築したいスペースに行きまして、ストラクチャーブロックを置きます。ここで重要なのは、ロードするときは今までと一緒の感覚でロードしてください。ですので、こちらロード選択して、そして名前を同じように K-2 と選びます。そうしますと、ロードしたときにですね、土の中に埋まってしまいますので、ここですね、こちらの方は0に設定しないとうまくいかないかなと思いますので、まず0に設定してみてください。そしてロード。そうしますと、このようにコピーできたことがわかるかなと思います。こちらの方も何回かいろいろ試してみて練習すると思い通りに作れるようになると思います。それでは今回の動画はここまでにしたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。じゃあねばーい。じゃあねばーい。また見てください。この動画を気に入ってくれたら高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。よろしくお願いします。コメントも待ってます。